危ないですから黄色い線までお下がりください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の一番1番線ドアが閉まります。ご注意ください。次の電車をご利用ください。本日も JR 東日本を新宿は新宿行きが参ります。危ないですから黄色線までお下がりください。この列車は9両です。特急新宿は新宿行きは足元青色の乗車口でお待ちください。ご乗車には乗車券特急必要です。
今度の1番線